こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は台湾グループ主催の教授祈願法要に出席される予定です。ダライラマ法王はカングラ地区の役員と会見され、インド政府の艦隊を評賛されました。欧州連合はチベットにおいて継続している悲惨な状況に改めて懸念を表明し、チベット人のアイデンティティの保護を求めました。ペンバツン主席大臣はウトラカンドとシルマルのチベット人居住地への公式訪問の第2工程を開始しました。ペンバツン主席大臣はフリードリヒ・ノーマン財団代表団との会談でチベットの政治情勢を強調しました。チベット・テーラワダ関連仏教の僧侶が参加する仏教振興会議が台北で開催されました。チベット舞台芸術研究所のアーティストが第9回ザンスカル祭に参加しました。インドチベット調整事務所と AJK マスコミ研究センターのメディア学生プログラムは、チベット亡命者の生活に関する洞察に満ちたドキュメンタリーで締めくくられました。来週月曜日からダライラマ法王は台湾から信者の要請により、ゾンガパの修行道の3つの主要な側面、ラムツナムスムについて短い教えを始められます。このテキストはチベット仏教の偉大師、ジェツォンガパによって作成され、仏教の道の革新的な原則である利俗、菩提心の覚醒、空性の正しい見解を解説しています。法王は悟りへの道を進むための基礎となるこれらの重要な教えを参加者に伝授される予定です。法案の後、10月1日の午前中には、法王は台湾のコミュニティが主催する特別教授祈願法要に参加されます。今週火曜日、クンチョクミンマルチベット人居住官は、ダライラマ法王のご自宅にて法との特別謁見を設定しました。謁見にはインド政府行政部門のヘムラジバワ副長官、サーラブ・ジャッサ長官、ハリシカ・ジュエ副区長、サンジボッド副区長ら地区の高官が出席しました。謁見の際、法王はご自身の経験を分かち合い、インド、特にダラムサラを英雄の地と考えていることを表明されました。また、仏教哲学に対する理学界の関心が高まっていることにも言及されました。第57回国連人権理事会において、欧州連合はチベットにおける人権状況の悪化に対して深い懸念を表明し、強制的な寄宿制学校、大量の DNA 収集学校の閉鎖などを指摘しました。また、人権擁護者、ジャーナリスト、知識人に対する嫌がらせ、拘束、拷問を非難し、中国に対して人権を保護する法的義務を尊重するよう求めました。欧州連合はチベットのアイデンティティを保持し、バイリンガル教育を保護し、チベットへの国際的な訪問を強化するよう求めました。また、チベットの政治犯の釈放を要求し、さらにアニャ・センドラ氏、チャドリンボチェ、ゴシラプ・ギャツ氏、ゴロク・バンデン氏、サムギュ・ドマ氏、タシ・ドジェ氏らの無条件での即時釈放を求めました。チベット事務所ブリュッセルの林人権官代表は、チベットの人権問題に対する継続的な支援に対して欧州連合に感謝の意を伝えました。中チベット政権のペンバツン主席大臣は30日間にわたり、北インドとヨーロッパでの一連の公式行事や訪問を行う予定です。今週火曜日、主席大臣はポンタ中村チベット人居住区を訪問し、ウトラカンド州とヒマチャルプラデシュ州のシルマル地区のチベット人居住区への公式訪問の第2回目の工程を開始しました。到着後、主席大臣はチベット人居住区担当官ゲレキ・ジャミア氏、地元チベット人議会の議長、地域チベット人自由運動の会長、シャルソイの会計士、地域チベット人青年議会、地域チベット女性協会、地元サンバラチベット学校の代表ら、およびチベット人住民から温かい歓迎を受けました。主席大臣は今週水曜日、プルワラにあるサギャチベット人社会居住区を訪問し、施設を視察した後、住民のチベット人に対し、チベット国内の悲惨な状況や第16回内閣の展望とイニシアティブについて演説を行いました。
9月25日から10月5日まで主席大臣はヒマチャルプラディッシュのシルマル地区とウトラカンド州のチベット居住区を訪問し、10月3日にはチベット仏教サキャ派の第41代総主であるギャムグンサギャコマトルチンドジェシャンリンポチェへの教授祈願法要に出席される予定です。その後、10月6日から15日まで主席大臣はスイス、オランダ、ルクセンブルク、チェコ共和国において著名なメンバーやチベット支援団体のメンバーと交流します。この訪問期間中、主席大臣はチューリヒ映画祭とフォーラム2020に出席予定です。インドへ帰国後にはシキム州ラワナにあるバンチェチューリンで開催される初代ゴシェル・ギャツァブ・リンポチェの生誕600周年記念式典に出席し、その後も公務を続ける予定です。9月20日、ペンバシン主席大臣は内閣ホールでフリードリヒ・ナウマン財団の代表団と会談しました。この代表団にはドイツやモルディブの議員、学者、ジャーナリストが含まれていました。ペンバシン主席大臣はチベットにおける中国の監視と抑圧をオーウェルの1984年になぞらえながらチベットの政治状況について語りました。また、チベット人学校の強制閉鎖、チベット人の子どもたちの中国文化への同化、宗教的習慣の制限、ダライラマの生まれ変わりを管理する計画を含むチベット人の生まれ変わりの構想を認定しようとすることへの中国の干渉を強調しました。会議は質疑応答で締めくくられました。台湾に拠点を置く国際チベット仏教研究所は9月11日に台湾を拠点とするチベット仏教の僧侶学者と行座部仏教及び関連仏教の修行者を集めた会議を開催しました。この会議では仏教の普及について議論し、菩提ダルマの4つの修行に基づくテキストのチベット語版を発表するために集まりました。主要ゲストであるケサンギャンゼバワ代表は基調講演で宗教間の調和を促進し、台湾のブッダ・ジャヤンティの祝日を統一するための研究所の努力に対し感謝の意を表しました。また、中国語の拠点を翻訳することの重要性を強調し、これが台湾の地元仏教徒とチベット仏教徒の相互理解と協和を深める潜在的な影響を持つことに言及しました。チベット舞台芸術研究所のアーティストたちはトゥンジュプツリン所長の指導のもと、9月13日と14日に有名なサニー港で開催された第9回ラダック・ザンスカルフェスティバルに参加しました。この場所は8隻にグルリンポチェが瞑想を行ったと伝えられています。フェスティバルの初日にはチベット舞台芸術研究所のアーティストたちがラダック連邦恐喝地域のビディ・ミシュラ副総督ら著名な来賓を含む数千人の観衆に向けて民族舞踊を披露しました。ラダック・ザンスカルフェスティバルはラダックの農村分野、遊牧民のコミュニティにとって自身の製品を展示し、アーティストたちがその技術を披露する絶好の機会となりました。ITCO で知られるインドチベット調整事務所と AJK-MCRC で知られる AJK マスコミ研究センターは9月14日から18日にかけてダラムサラで毎年恒例のメディア学生プログラムを成功例に開催しました。このプログラムは2008年以来2回目の開催であり、ジャーナリズムの学生たちに1959年以降のチベット亡命コミュニティと彼らのインドでの経験に触れてもらうことを目的としています。数ヶ月の準備期間を経て23人の学生はインドチベット調整事務所スタッフ、AJK マスコミ研究センターの教員とともにダラムサラでのフィールドワークに乗り出し、チベット人にそう抵抗としての死、メンタルヘルス、音楽、亡命の旅などをテーマに5本のドキュメンタリーを制作しました。これらのドキュメンタリーは人々にチベットの亡命体験について深く洞察させ、異文化理解を深め、チベットのこれまでの物語を保存しています。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。